ボールも打たれる時間が多かった中で、我慢はしたんですけど失点をしてしまったシーンやっぱりあったので、そこはまた修正してブレずにやっていかないといけないと思いますし、ただいい部分はたくさん出てると思うので、そこはしっかりいい部分はいい部分で次につなげていかないといけないのかなと。嬉しかったです率直に今でも、もっと得点を積み重ねていかないといけないですし、アシストもそうですけど、やっぱ結果を残すっていうところが役目だと思うので、またそこは次の試合もそこに集中してやっていけたらいいかなと思います。同点ゴールだったんで、そこから巻き返すぞっていう気持ちでしたね。すごかったです。やっぱ最多入場者数入ったぐらいなので、やっぱりすごかったですし、もちろん声出せたらもっとすごかったんだと思うんですけど、そこは皆さん我慢してくれたと思うので、気持ちはすごく伝わってきました。今回関わってくださった方々にすごく感謝してますし、ああいう雰囲気を作ってくれたことにすごく感謝をしてますね。具体的なところは、その試合その試合、ここを狙えとかいろいろあると思うんですけど、大まかな部分でやっぱり攻撃的な部分をすごく求められてるのかなと思います。もちろん使ってくれた時は期待を感じますし、その期待に応えるためにやっぱ結果を残さないといけないのかなと思います。細かい部分はまだまだたくさん足りない部分ばかりなので、そこは練習から補っていければいいのかなと思います。いいコンディションに持っていければ常にベストパフォーマンスは出すぞっていう意気込みですね。本当タレントが揃ってるので実力はあるチームだと思うので、僕たちもしっかり戦わなければ勝ち点を落としてしまいますし、僕たちも勝ち点が必要な状況なので、そこはしっかりハードワークして戦って勝たないといけないのかなと思います。もちろん取りに行きますし、アシストも取りに行きますし、僕たちが結果残さなかったら勝てないと思うので、前がしっかり点取って後ろがゼロで抑えてっていうのをしっかりやっていければいいのかなと思います。今すごく苦しい状況ではありますが、僕たちも一生懸命頑張っています。サポーターの皆さんの応援も届いておりますので、その期待に応えられるように頑張りますので、応援よろしくお願いします。